なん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 おげー。おかゆわざとエッチな声選んでる時あるって思う。ふふ、どうだろうね。こういうこと言ってみたかった。そういうさ、セクシーなキャラとかってよく言うじゃん。あ、何の被害もなかったみたい。ちょっと言ってみたかったよね、今のセリフね。どうだと思う？レレレレって、あんま考えてないです。